どうも、またまた俺様です。今回はですね、またまた J3 ですか、やっちゃいますか。はい、今回はね、今回もなのかな、悲しいお知らせです。はい、J3 現在17位、残り6試合か。 AC 長野パルセイロ、降格圏と勝ち点差3と、かなり厳しいよね。その長野パルセイロ長えな、おい。 AC 誰？ AC ミラノの AC をパクってるってことはダセえよ。まあここのチームなんですけども、監督がですね、高木、やばいね。彼はね、経歴見てるともともと高校の監督、だプロ経験ないの。多分ね、ちょっと検索してみようか。高木、適当なこと言うともうあれなんでね、多分なかったよね。AC 長野パルセイロの高木、そう、もともとね、選手権プロ経験ないんだよ。もともと高校のサッカー部のコーチで、昇格してプロのコーチとか監督をしてるんだよね。まあだから黒田のフロンティア版、フロンティア版っておかしいな、黒田の先駆けみたいな、そんなやつなんだよね。まあそうだね、厳しいよね。まあ経験はあれど、やっぱ監督ってさ、カリスマ性必要だからさ、基本的に監督と同じこと言うんだよね。でもね、誰が言うかとか、そういうことってとても重要じゃん。そりゃプロの経験なかったら選手舐めるよね。で選手見てもさ、知らねえな長野、誰がいんのこれ、知ってるやついねえな長野で。やべえな、韓国人がやったら多いんだな。知らねえな、やべえ、一人も知らねえぞ俺。はい、残念ながらもう素人ばっかりと、はい、全然知らないやつばっかりという感じです。そりゃ勝てるわけねえよな、監督プロ経験ねえ。で別にプロの監督の歴が長いんかって言ったら、監督歴はそんな長くねえ。で選手もほぼ知らねえ。やばいよね、落ちちゃうよね。っていうことなんで、まあそこ専用スタジアムなのかな、確かなんとか U スタジアムだっけ、結構いいとこなんだよね。まあキャパちょっと狭いけど、っていう感じなんで、もう分かってると思うけど、君たちがまあおそらく自動降格ではなく19位になるんで、JFL との入れ替え戦になるんだよね。やばいよね。おそらく栃木シティあたりかな。やべんじゃね。っていうか、終わりじゃね、っていう感じなんで、AC 長野パルセイロ、改め、長野県民の皆さん、終わりです。終了です。そして、長野県民の皆さん、このチャンネルのチャンネル登録、マジよろしくな。っていうか、長野って YouTube 見れるよね。大丈夫だよね。